ちょっと想像してみて、人間が1000年生きられたらどうなるか。まずキャリア何個も持てるよね。医者になって、次は宇宙飛行士、それからピアニストかな。終わりなしのスキルアップ。結婚もさ、100年目の結婚記念日が普通になるかも。でも永遠の愛が本当の挑戦になるな。文化は一体どう変わる。ファッションは古くなりゃ戻ってくるスタイル。みんながみんなアンティークみたいな存在感を持つことになるかも。それと環境保護がもっと重要視されるはず。だってずっとこの星と付き合っていくんだもん。千年もの長寿が現実になったら、まず人口爆発が起こるよね。都市計画は完全にリニューアルが必要。街は縦に無限に伸びるか、みんな月か火星に引っ越し、地球は手狭になっちゃうからね。教育も変わるよね。学ぶことがエンドレス。100年学生してるなんてさらかも。何度も異なる専門分野学び放題じゃん。そして文学やアートは千年分の経験が言葉やキャンバスに反映されるって、めっちゃ深い作品が生まれるのは間違いない。経済は超長期投資でガラッと変わるよ。株や不動産の利益を1000年後まで考えるなんて想像つかないっしょ。最後のゲームはどうなる。ビデオゲームのキャラクターとして生涯を送ったり、仮想現実が第二の人生になるかもね。スポーツも様変わり。1000年続けられるスポーツってどんなだ。マラソンはもはや短距離レースになるのかな。さらに政治的にはどうだろう。超長期政策で国を動かすリーダーが登場を、それとも国家の概念自体に変わる。宗教や哲学も深くなるよね。永遠に近い人生の意味を探求するって映画みたいな話だよ。最後に個人の記憶は1000年間の思い出をどう保管する。デジタル記憶銀行ができる日が近いかも。要するに1000年生きる世界はイメージするだけで頭がパンクしそう。短命だった人の歴史は完全にリライトされるね。ではアイデンティティはどうなる。1000年生きると自分が誰かを見失うかもしれない。現代のように年を重ねて成長する感覚が消えて、永遠の中で自己をどう見つけるかが超重要になるよ。じゃあ健康は。スーパー長寿社会にはスーパーヘルスケアが必要だ。不老不死の研究が加速しそう。医療技術が進めば病気を患ってもすぐ治せるようになるかも。最後に人間関係はどうなるんだろうね。友達が数百年の付き合いになるって考えるだけでワクワクするけど、複雑さも倍増しそう。さらに家系とか血縁もめちゃ複雑になりそうだな。想像してみてよ、あなたの祖父母が今も元気にパーティーしてる様子を。え、家族集まりが超大規模になるじゃん。恋愛も別次元に突入するね。数世紀にわたる恋なんてロマンチックもいいところ。出会いから別れ再会まで愛の物語が超長編小説みたいになるよ。犯罪と司法もどう展開する。法定刑が数百年っていうのはもはや縁の罰みたいだ。反省と更生のチャンスはどう与えられるの。また千年も生きたら心や魂のケアがもっと大事になる。精神疲労が蓄積されないように内面の平和を保つ方法が必要だね。技術の進歩がものすごいスピードで進化するんだろうな。インターネットの次に何が来る。テレポーテーションとか時間旅行かも。それとも千年生きるのに AI の身体と脳を合体させる。もはや人間と機械の境界線なんてなくなってるかもね。でも千年っていうのがエスパンで考えたら、社会的な激変や文化の変遷をどう埋め合わせていくんだろう。伝統と革新のバランスを取りながら新しい価値観と古い価値観が混ざり合う未来が待ってるかも。みんなの意見もコメントで聞かせてね。